続きまして、これはうなぎの唐揚げ、左からレモン、七味、もじおでいただきます。うなぎなんて蒲焼き程度しか連想しないので、どんな味かと思いましたが、身はふっくらとして骨っぽくなく、とてもあっさりしています。私はレモンにかけるのが一番と思いました。お酒とも合います。そしてメインの原始焼き、これはブリです。皮がパリッとして美味しそうです。食べてみると身が柔らかいです。炭火で焼くと遠赤外線効果で味わいが深くなるんですね。赤ワインを飲みながら満足げです。ワインを飲み終えて、今度はオリジナルビール。このビールフルーティーで飲みやすかったです。そしてご飯物です。わさびをおろしてわさび醤油にしていただきます。私わさびあんまり得意ではないので控えめにしました。少しのわさびでもほのかに香り、ご飯が進みます。最高の猫まんまです。ごちそうさまでした。最後にデザート、メロンとブランマンジュです。薬膳のキャラメルをかけていただきます。今回の食事、作っているところを見ながら食事ができ満足しました。ごちそうさまでした。そしてご視聴ありがとうございました。